3月21日の雲の塾通信をお送りしています。今日は、プーチンのウクライナ侵略の3日目ですね。歴史はプーチンの戦争に厳しい審判を下すだろう。ロシア大統領のが隣国への言われない攻撃を開始した。第二の課題は NATO の東側陣営の強化である。まあ今まで NATO というのはね、目標があんまりはっきりしてなかったんで、今回のロシアの侵略で NATO がまとまったんですね。これまで同盟は1997年にロシアと締結した協定で、旧ソ連圏での NATO の活動を制限している。 NATO はこれを破棄し、それによって生まれた自由を利用して東部に部隊を駐留させるべきである。それには時間がかかるでしょう、かかるだろう。これはですね、東にこう旧ソ連邦を NATO に加盟させないという契約をしたという意味ですね。一方 NATO は4万人規模の装甲部隊を直ちに前線諸国に配備し、NATO の国ね、その結束と意思を表明するべきである。これらの部隊は加盟国の1カ国への攻撃は加盟国全体への攻撃であるという NATO の協議に信頼性を与えることになる。またプーチン大統領に対してウクライナに踏み込めば踏み込むほど国境における NATO の存在感を高めることになりかねないという一生事にもなる。彼の意図とは正反対に。でここで言ってますけど、昨日ブレジンスキーが、EU に加盟する演説を EU にしましたね。そして世界はウクライナの自国と国民の防衛を支援するべきだ。彼らは苦しみの重荷を背負うことになる。戦争が始まってわずか数時間で軍人と民間人の死者に関する最初の報告があった。ボロデミル・ゼレンスキー大統領は同胞に抵抗するよう呼びかけた。キエフに傀儡政権を樹立したプーチンとその軍隊や代理人をどこでどのように撃退するかを選択しなければならない。これ言ってるのはですね、いずれにしてもそのキエフは占領されるだろうと、ウクライナは占領されるだろうというふうにこの著者は思ってるんですね。ですから傀儡政権樹立した後、じゃあどういうふうに傀儡政権とロシアに対抗していくのかということを言っては、当然のことだが核保有国同士の対決を恐れて NATO はウクライナに軍隊を派遣するつもりはない。そういう恐れてじゃなくて、やっぱりそういうウクライナがその NATO のメンバーじゃないということ。ただね、今の歴史見た場合に NATO のメンバーじゃない国に対して多分 NATO が、ね、軍隊出してるはずですね。しかし NATO はウクライナに武器や資金、避難所を提供し、必要であれば亡命政府を作るなどウクライナを支援する必要があると思いますね。プーチンが現実の接点をなくしたり、現実の接点をなくしたりって、これどういうことかというと、コロナで彼は宮殿じゃなくて別のところに避難しているんですね。あるいはエスカレートしたり、誤算を犯したり、私欲に抱きついたりするから、こうした方法でプーチンに挑戦するのは危険である、危険すぎるという人もいる。こうした方法というのは今のやり方ね。しかしそれ自体が誤算である。22年間もトップに君臨していれば武器を供与することが危険だということね。たとえ運命共同体としての意識が過剰に発達した独裁者であっても、生き残りと権力の不信を見極める収穫が備わっている。多くのロシア人はどこからともなくやってきた危機に不安を抱き、ウクライナの兄弟姉妹に対して致命的な戦争を仕掛けることに気乗りしていないのかもしれない。今わかんないですよね。軍隊が45マイル並んでる軍隊がどこまで戦争したくないと思ってるのか。それを西側は利用することができる。まあロシア国内の国民も何千人もね、デモやってますから、もうどんどん盛り上がってくると、かつてのアメリカのね、
ベトナム戦争の反戦運動みたいな、プーチンがうまく振る舞うようになることを期待してプーチンを受け入れることはさらに危険である。中国、要するに妥協していかんと。中国でさえ国境を越えて暴れ回る人物は自国の求める安定を脅かす存在であることを理解するはずである。プーチンが今日自由に行動すればするほど明日には自分のビジョンを押し付けることになるだろう。要するに自分のビジョンというのはソ連邦の復活ですよね。そしてプーチンを辞めさせるために多くの血が流されることになるだろう。まあですから今日最後ですけども、NATO がこれで結束したんですよ今回ね。でまあウクライナを NATO に入れようということになっていくんじゃないですかね、最終的にはね。NATO の結束が高めることになった。だそれともう一つはまあいずれにしてもウクライナはロシア軍に占領されるんですけど、その後どういうふうにそのゲリラ含めてね、パルチザンとかゲリラ含めて傀儡政権とロシアと戦っていくんですかね。ただそうした中で、まあ、傀儡政権が倒れない限りEU に加盟できないですからね。まあ、今ゼレンスキー言っててもすぐには EU には加盟できないですよね。でプーチンがいくらなんでも今のこの状況っていうのはやばいってことは分かってるんでしょうねということを言ってますね。しかもウクライナの同胞と戦うっていうのは、戦争するっていうのはおかしいじゃないのと。そういうことはやっぱり彼らの兵士もね、国内の人も分かってるから、やっぱり欧米はねそれをうまく利用すべきだって言ってですね、プーチンの好きなようにやらしちゃいけないと。結局それは我々にとってその跳ね返ってくるから、なんとかやめさせないといけないよということを言ってるわけですね。まあそういうことですね。